ようこそ将軍のお膝元江戸へ。個性豊かな15人の将軍たちが滑る江戸の城下は今日もおおむね天下太平。そんな江戸のさまざまな情報を将軍たちと共にお届けするラジオ、将軍あっぱれ放送局、ここに開局。将軍あっぱれ放送局。皆さんこんにちは。15代慶喜を演じております川西健吾です。この番組では MC としてゲストの皆さんをお迎えしているんですけれども、前回はですね、家継ぐ役の矢野翔吾さん、家信役のキメルさんがゲストとして、来てくださいましたけれども、まあいろいろね、初めまして同士だったので、まあ、矢野くんとは、ね、他の作品でも絡ましていただきましたけど、キメルさんとは、初めましてということで、意外や意外、キメルさんってね、テニスの王子様のテニプリの舞台とかねやられてる方で、僕も昔1年生トリオかのオーディションを受けさせていただきましたみたいな話とかね、あと帰り道で矢野くんも確かなんか僕もどっかの高校、中学か、役を受けさせていただいたんですよみたいなね、意外な接点とかも見つかりまして、なんか世の中狭いなと思いましたけれども、まあ、そんな中で、トトポムゲームねやりましたね。トトポムゲーム、皆さん覚えてらっしゃいますか？トトポムトトポムって言いながらね、なんかいろいろ、なんだっけあれは、連想ゲームかとかいろいろやったんですけど、まあまあ今回もいろんなゲームをやりながらね楽しんでいきたいなと思いますけれども、さてさて、第5回なんですけれども、5代綱吉役の小林大輝さん、そして、4代家綱役の野島東也さんをお迎えしたいなと思います。この後登場されますので、どうぞお楽しみに。それでは参りましょう。将軍あっぱれ放送局、江戸からゆるく気ままにお届けします。将軍あっぱれ放送局。改めまして川西健吾です。それではいよいよ登場していただきましょう。本日のゲストはこの方々です。はい、皆さんこんにちは。五代綱吉役の小林大輝です。皆さんこんにちは。四代家綱役の野島東也です。はい、よろしくお願いします。お願いします。ということで、なんか初々しい感じなお二人ですけれどもいや、収録ね、はいはい、ここのお二人は絡みは全くなかったです。ない二人なんですね。なるほどなるほど。3人とも今日はちょっとなんかよろしくお願いしますみたいな感じで集まったんですけどもね。まあ小林くんとはね、他の作品とか、ね、そうですね、収録させていただきましたけれども、はい、野島くんとはもう初めましてということで、いやもう声めっちゃちっちゃくない？本当ですか？ちょっと元気出していきます。いや緊張してらっしゃる。いやもうバキバキに緊張しております。いやもうお父様の方とは何度かご一緒させていただいたことがあって、でまあこの将軍アッパレードにもご参加されてるということで、何したんだっけな、そうショーパレーのその中で。なんかツイッターのニュースになったのかな。ああ、そう、それで、ね、あれなんだこれと思って見たら、うん、あ、親子で共演されてると思ってそうなんですよ。父親が松平の信綱役というので一緒にやりましたね。いやすごいですね本当になんか時代の流れを感じるというか、うん、こうやってなんかそのいわゆる2世というかね、学校声優とかそういう俳優さんになっていろいろとこう一緒にご仕事させていただくっていうのはなんかちょっと感慨深いものがあるなというか。本当ですか？うん、いやしかも同じ現場で同じコンテンツでっていうのはまたすごいですよね。なかなかないことではないかなとは思うんですけど、そうですね。どうなの、その例えばさ、家でお父様がこう仕事のチェックとかされてさ、はい、それを見てどう思うの、息子としては。確かになんだろう、けどもう小さい頃その声優さんっていう仕事知らない時は、うん、なんでずっと本読んでんだろうって思いましたね。あ、ずっと色のない、なんかアニメの吹き替えする時って、はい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 、
もう色とか何もついてない状態のやつに声を当てるじゃないですか。線画だったりするしね、うん、だから小さい頃は、うん、これ見て何が楽しいんだろうとずっと思ってたんですけど、そっか、普通にテレビを見てる感覚だと思ってたんだ、うん、そうなんですよ、ずっともう、なるほどね、アニメ見てる感じでやってるからなんか仕事っていう感じではなかったですね、小さい頃。へ、時折ね、その映像を見ながら、はい、父親がこうなんかなんとかだみたいな、はいはいはい、ここは俺に任せて先へ行けみたいなことを言うわけでしょ。はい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 、それを見てやっぱり何してんだろうって思ってたわけだ。ちょっと何してんだろうと思ってた片隅でなんか楽しそうだなみたいな、うん、そういう気持ちもずっとありましたね。なんか血だね、なんかそれを見てやっぱりそのね、興味ないって思っちゃうと、うん、今こうやってね、俳優さん声優さんの仕事やってないわけだし、 そこでちょっとあ、なんか面白そうって思ったのはもしかしたらなんか血というか天職だったのかもね。あ、そうかもしれません。どうなんでしょう、今に繋がってたのかもしれないですね。本当にそこがね、うん、え、小林くんは、はいはい、なんで声優を選んだの？僕はもうめちゃめちゃミーハーでしたね。あ、ミーハーだったね。なんかやっぱりその中学生ぐらいの時、うんうん、まあ、15、6年前とかそれぐらいなんですけど、うんうんうん、の時にやっぱそういうなんていうんですかね、声優さんのブームがやっぱり来て、はい、なんかライトノベルとかが流行り始めた時期だったりしたんですよ。はいはいはい、なのでなんていうんですかね、そのちょっとそのオタク文化が盛り上がり始めたというか、うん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 、っていう波が来たところに、うん、まあ、ちょうど中学生という思春期が到来してしまったんで、ね、あ、まあもう夜中ちょっとね、親にバレないように起きて深夜のアニメ見たりとかして、でなんか、あ、声優さんっていう職業があってこういうラジオやったりとかっていう風なことをやってるんだっていうのを見て、まあ、そこで憧れを持ち始めて、 なんかよくいるじゃないですか、声真似を始めたりとかっていうの、ちょっとやっぱりセリフを真似してみたりとかして遊んでたのが、まあ、きっかけかもしれないですね。なるほどね。いや、自分もそんな感じだったな。やっぱりアニメ見出してでちょっとオタクみたいな感じになりつつ、はい、でちょっと真似してみたりとかね、してっていうのがきっかけでしたけど、いや、なんかいいっすね、こうやって同じような趣味を持つ人と、そして、業界の先輩の息子さんっていう立場でいろいろ絡ませていただいて、いや、今日はちょっと楽しみな回でございますけれども、それではですね、ゲストのお二人が演じている将軍たちについてお話ししていただきたいなと思いますけれども、はい、まずは小林くんお願いします。はい、私小林が演じるのは五代常吉でございます。プロフィールなんですが、弱者の味方がモットーの愛と正義のエリート将軍だったはずなのに、気づけば犬将軍としてのイメージが定着してしまったゲゼヌ、うん、でも人間って何考えてるかわからないし裏切るし、確かに犬の方がいいかもしれない、かっこ母上と吉安は除く、うん、まあ夜なりに割と頑張っているのになーという、ちょっと勘違いされがちな英語大将軍でございます。あ、なるほど、まあね、犬将軍犬将軍って言われてますけれども、うんうんうん、実は結構あの勉学の方に力を入れてた将軍でもあるので、うんうん、まあボイスドラマの方でもそういった一面が校長として湯島聖堂の校長として出てきたりとかっていうのがあったりするので、うんうん、まあそちらご覧いただければちょっと綱吉のイメージが変わるんじゃないかなという感じですね。なるほどね。じゃあここでですね、まあ、質問がございまして、とにかく可愛い綱吉ですけれども可愛いですね、演じる時に意識されていることなどございますか？いや、そうですね、まあ、とにかく可愛い、まあ、見た目もそうなんですけれども、うん、まあ、結構行動力がある方だったなっていうふうには思うので、いろいろ史実を読んだりとかすると、まあそこがこのキャラクターとして現れてるのかなと思いまして、シーンとしてはさっきも申し上げました通り、ちょっと勉強も好きだししっかりしてるところもありつつ、まあちょっとそのやんちゃな好奇心旺盛なところが出てしまうっていうのはちょっと意識してますかね。なるほどね、はい、そしてそして、人間に対して慎重なところがある綱吉小林さんはどうですかって書いてますよねどうなんですかね、なんか自分では、うん、あんまりその人の懐に入っていくのって苦手だなって思ってるんですよ。
なんかすごく明るく振る舞っているようですけど、うんうん、その一線を越えられないと言いますか、なかなかちょっとその扉をノックできない体質というか、うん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 、周りに合わせて便乗していくみたいな感じが多いタイプなので、割と慎重な方ではあるかもしれないですね。なるほど、はい、わかるな。でも結構この職業の方そういう方多いのかなっていう感じも、声優っていう職業の方は。そうね、うん、なんかいわゆるそのちょっとインドア派というかな方が多いイメージはありますけれどもね。まあでも結構表向きは社交性豊かな感じでって皆さんやってらっしゃいますけども、いや本当すごいなと思いますけれども、そして犬をはじめとする動物たちを大事にする綱吉ですが、はい、小林くんは動物はお好きですか？好きです。お、大好きです。 何好きなの？あ、でもやっぱりワンちゃん、猫ちゃん。あ、 犬猫、うん、この間友人の家に遊びに行った時に、うんうん、ワンちゃんも猫ちゃんもいたんですよ。もうちょっと猫ちゃんのいるお家には何度か遊びに行ってたりとかしてたんですけど、うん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 、まあ、最近生産結構猫ちゃん飼う人多いじゃないですか。確かにね、多いね。多いですよね。多い多い。なんかそれで、あ、猫ちゃん可愛いなって、猫ちゃんやっぱいいかもなと思ってたんですよ、うんうん、ずっと犬派だったんですけど、うんうん、でもこの間そのワンちゃんに久しぶりに会った時に、まあ、やっぱり喜んで近寄ってくるわけですよ。人懐っこい子だったので。なるほど。それがすごく嬉しかったですね。猫ちゃんやっぱりちょっと気分屋なところがあるので。そうね、はい、でもそれが良かったですね。だから犬飼いたいなって思いますね。いいね、いいね、はい、いやペット飼いたいですけれども。 いいですね、はい、ではでは続いて、野島くんお願いいたします。はい、私野島が演じるのは四代家綱です。癒しのオーラを放っていると噂の心優しい将軍、うん、伊豆と正幸に任せておけば大抵うまくいくので、すべて任せていたら作用せいが口癖になりました、うん、人間観察と絵が趣味で、その趣味を生かして家光がモデルの漫画を描いたらうっかり大ヒットしちゃったというような将軍でございます。なるほどね、はい、もう癒しのオーラが今も出てましたね。出てましたか。いやもう癒しですわ。本当ですか。高谷さんとか、はい、黒田高谷さんとかの、はい、イベントがまあちょっとなくなって、その代わりの、はいはい、配信番組を撮らせていただいた際に、うん、ね、ちょっと見させていただいたんですけれども、うん、まあ皆さん、野島くんのことをもう可愛がりに可愛がりいやあれはまあ確かにそうなるよな。本当ですか。いやいや、みんなお父さんみたいな。そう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 、お兄さんお父さんみたいな。皆様にすごい可愛がられて、どうにかしてちょっと20歳までにはその可愛いキャラを脱却したいんですよ、うん、僕の中では。そうなんだ。自分ではどうなりたいとかあるの？うん、いやもう本当になりたいのは、うん、黒田さんみたいな。嘘でしょ。クールハイなんだろう、イケオジさんみたいな。イケオジ、あそこになりたいんですよ。へー。だから最近ちょっとラップを聞き始めました、うん、あーラップね。確かに確かに。少しずつそうですね、癒しのオーラからどんどん威圧的なオーラに。まあ威圧的なオーラを放ってる人が言葉を話した時に癒される感じもいい、うん、はい、あ確かにね、ギャップ的なね。ギャップ的な、うんうんうん、いやでもいや今のままで俺はいいと思う。本当ですか。そうだね、そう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 、いいと思います。本当ですか。じゃあなんかあれですよ、ちょっとそういういかついというか、はい、まあちょっとかっこいいというか、あそうです、ね、になりたいんだったら高谷さんみたいにこうグラサンかけてね。あ、うん、ちょっと毛皮のコート着てみたいな、ね、見てみたいです。そうそう、それで現場に来るちょっと野島くんを見てって思いますけれども。ではこちらも質問がいくつかございましてですね、はい、今作で声優としてデビューされた野島さん、ボイスドラマの収録はいかがでしたかということで。はい、すごく緊張しました。あ、撮った時って一人？いや、お父さんと一緒。あすごい。一緒のブースに入って、もう二人で収録するみたいな。いやもう本当にご迷惑を。もう何回もリテイクになりながらも頑張り、その時に15代のケーキさんの声を聞いて、私の、はい、もう
こんな感じで頑張ってっていう感じでもうずっと流されて頑張りますってやってた。こんな感じでっていうのはあれか、音感さんとかが言ってたってこと、音響監督さんが、はい、そうです。あーなるほどね、はいはいはい、勉強させていただきました。いやとんでもない。いやいや、これ僕この作品のなんかラジオでも言ったのかな、はい、吉信って知らないで収録行ったから。え、ご自身がってことですか？そう事務所から将軍アッパレードいついつ決定です、はい、でどこどこです、あ分かりましたって言って原稿をもらったら2キャラ乗ってて、はい、でこれ確かオーディション受けたよなっていうの記憶あったの、はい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 、あったんだけど結果聞いてないし、うん、でちょうっすら忘れてたから、いや慶喜ではないだろうみたいな、こっちのなんかちょっと儚い感じの方だろうみたいなって言ったら広瀬優也くんがいて、あカニさんお願いします、あね、何役って言っても2キャラしかいないのに聞いたら僕こっちですって言って、あーそっかーみたいな、そこで考えるっていうね。すごい、そう、すごい、そうだったんみたいなこともありましたね。知らなかった。そうさすがプロですね。いやいや、やっちゃいけないけど家でちゃんと練っていかなきゃいけないんだけど、めちゃめちゃ焦りますね。すごい、そう自分の中で全然なかったから。そうすごい、そんなこともありまして、さてさて、基本は心優しい将軍の、家綱ですけれども、漫画のこととなると時折恐ろしい顔を見せる家綱、うん、そんな彼を演じてみていかがですかとか、過去サイン会ではしゃくれてみるシーンもありましたが、ということで。そうですね、しゃくれました。どうですか、その普段ちょっと恐ろしい一面というか怖い一面というか、なんだろう、いやけどお家で趣味でプラモデル好きで、うん、ずっとお家で作るんですけど、うん、その時の動画をうちの母が一回撮ってくれたんですけど、めちゃくちゃ怖かったですね。自分の顔もう集中して、うん、なんかもうやばいんですよ。なんか正直なんかこんな顔でやってたんだと思って、うん、あそういう時はありますね。集中してる時、はいはいはい、ほど怖い顔にはなります、うん、それは結構無表情になってしまってっていう、はいはいはい、そうです。あそうなんだ。だから学校でも誰も話しかけてくれず、うん、いやいや集中してるからみんな気を使ってね声かけないだけだと思うよ。もう友達ができないという。いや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 、いやこれ始まる前もずっと言ってたよ。いや本当にもう悩みの種でございます。なんでまあ友達ってなんかね、そう作ろうと思ってできるもんでもないと思うから、うんうんうん、あそう、なんなんでしょう。前向きになって帰ろう、うん、今日。そうですね、今日。そうね。そうですね、前向きに。いやそう、趣味があることはすごく素敵なことですし ね。それが共有できる方がきっとできると思います。うん、からね、ありがとうございます、さてさて、将軍だけでなく漫画家としても活躍している家綱なんですけれども、まあ、俳優さんそして声優以外にこう挑戦してみたいと思うことはありますかと。なんだろう、けどたくさん本当に興味はありますね。さっきみたいにプラモデル好きだったりとか、うん、絵も描くのも好きだし、なんだろう、あとさっきも言ってたラップめっちゃ大好きなので、うん、頑張ってヒップホッパーになるっていうのもなるほどね、行きたいですね。ドンキとかでグラサン買って健康サンダル履いて売ってるな、サンダルアディダスのやつ着て、ブカブカのスウェット着て、そうですラッパーのイメージすごいなちょっと今は一番興味あるのはラッパーですね、うん、ラッパーなんだ、すごいな。じゃあちょっと見てみたいよね、いつかね、そのドンキでその一式ね、グラサンからちょっとあの金のよくわからんネックレスブカブカのスウェットでなんかスニーカーでみたいなね、うん、そうですね、もしかしたら次何どっかでお会いするときはラッパーとしてお会いするかもしれない。もうちょっと動き出そうとしてすごいね、今のとこまだ予定はないんですけど、予定はないけど、もしかしたらお父様のそのなんかツテとかを使えばあじゃあちょっとやってみるかみたいな、確かにラッパーやってみるかみたいなね、そんなこともあるかもしれない。そうですね、むしろこのショーパレでもしかしたら、はい、
ラップヒロー、ね、ラップヒロー家綱がなぜかラッパーになる、ね、漫画描いてる時にそうそうそう楽しみですね楽しみですね、それではここで作品を通してちょっと賢くなれる江戸弁のお時間でございます、はい、将軍アッパレード略してショーパレには嘘のような本当の史実が散りばめられております、今日もその一ネタを紹介したいなと思いますけれども、とても火事の多かった江戸の町、うん、特に大きな被害があったことで有名なのが家綱時代の明暦の大火、とある少女の振袖が火元であるという伝承から振袖火事と呼ばれているのですが、この火事は江戸市街の6割を焼き尽くしました。6割はすごいですね。火は江戸城にも及び天守閣も全焼してしまいます、うん、天守閣は権力のシンボルなのですが、この火事以降再建されず家綱の時代以降存在していませんでした、うん、というのも当時の将軍後見をしていた家光の異母帝、星名正幸が、被災者の支援と江戸の復興が最優先で天守は無用の長物であると判断したから将軍の身内だからこそできた英断でした。振袖火事が起きた当時の家綱は17歳、頼りになる叔父の意見に作用せーと頷いたことでしょうということで、いやなかなかね、それこそ時代劇とか見るとあの天守閣っていうのは結構重要視されてるというか、そうですね、やっぱそこがあるからこそなんかこう将軍っていう感じはしますけれども、うんうん、そんなことよりもやっぱりこう民のためというか、うんうんうん、その江戸の再建のために尽力したっていうことで、意外となんか将軍ってこう威張り散らしてるイメージが個人的にはあるんですけれども、うんうん、そうですね、そんな中でも民のためを思って動くっていうのはなんか素敵だなって思いますけれども、うん、すごい。どうですか、なんかこう他のためにこうやらなきゃみたいな瞬間とかってあります？まあでもどうですか、最近と言いますか、うん、もうそれこそこの将軍アッパレードの収録の時もそうでしたが、その作品を作るとかっていう時に、うん、まあ、大体その数人で撮るしか方法がないじゃないですか、うんうんうん、なのでこの掛け合いをすることでなんかこの物語のこのストーリーが引き締まってっていうのはいろいろ考えていくんですけれども、実際やる時の空気感ってなんかその通してやってるわけじゃないんで、だちょっと薄れがちなところはあるかもしれないですね。誰かの引きは誰かにバトンを渡すだったりとか、うん、それはちょっと私生活の方にも出てきてるんじゃないかなって。やっぱり人とのつながりとかも減ってきましたし、だからちょっと寂しいなって最近は結構思いますね。確かにです。なかなかこうみんなでね、それこそこう今これ撮ってる前もね話してたけど、本当だったらまあこういうスタジオでね十何人とかで撮ったりとかして、ね、ガヤ撮りってわかる？あ、なんか後ろでバーン、そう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 、街の喧騒音とかね、そういうの撮るお店をガヤみたいなとかね、そうそうそう、みんなでこう一斉にこうガヤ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 したりとかっていうのも普通にやってたんだよね。それがまあやっぱりちょっと今のご時世難しいってことで、ちょっと寂しいなって思いますけど、確かに、いつかね、そのね野島くんとも一緒にこうやって、マイク前でみんなでガヤ撮りしたりとか。そうですね、ガヤやってみたいですね。江戸のガヤとかってどうなるんですかね。なんかどう、いや難しいですね。時代物のガヤってなかなか、確かに、ね、なんかもう軽はずみな発言したらバレちゃいますもんね。あれ現代のやついるぞみたいな。確かに確かになりそうですけど。いや難しいですよ、時代物っていうのはね。はい、ということで、江戸弁、今日はですね再建されなかった天守閣の理由について勉強しました。魅力的なキャラクターと物語だけではなく史実も一緒に楽しんでくださいね。将軍あっぱれ放送局、背景将軍様、
我々ショーパルのキャスト宛にいただいたお便りを紹介させていただくコーナーとなっております。ではまず私の方から、ラジオネームなあちゃんさんよりいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。川西さん、ゲストさん、こんにちは。こんにちは。こんにちは。私は綱吉様推しです。ボイスドラマで綱ちゃん先生と愛される小城先生が可愛いなと思いました。そこで質問です。皆さんが学生時代に出会った先生の中で印象的な先生はいましたか、ということで。それこそ誰だ、田島君は今現役学生ということで。まあ、うちの学校はちょっと変わってますね。確かに先生一人一人もうちょっとここでは話せないように。話せない。どんな先生もいらっしゃいますし、触りだけでも聞きたいけど、話せる範囲で。あ、じゃあ今話すので、もし NG だったらごめんなさい。いや、とんでもない。だからそれは P 入るから大丈夫。そうですね、 P して、うん、今の僕の、一番印象に残ってる先生は、うんうん、まあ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 、いろんな方がいるということで、どうですか小林くん、なんか今。あ、そうですね、なんかやっぱりその中学生に上がってから、その教科担当ごとに先生が別々になったりとかして、そうですね、いろんな先生に出会うようになって、なんかより個性的な先生に出会うようになったなって。なんか口癖が僕すごい覚えてるのが、なんかこうこうこうなるんだけどいいかな、絶対いいかなって聞いてくる先生がいたんですよ。なんかあまりにもそのいいかなの言い方が特徴的すぎて、みんなあのいいかなって何か言ったか正の字で書いてました。なんか理科の先生だ。やめてやれよ。今日15いいかな言ってたよな。やっぱその口癖とかそういうのってなんか気になる年頃でもあったりしたんで、あとどっか私は先生のこといじれないかなみたいな感じでみんな思って見てたりとかしてて、なんかそれはありましたね。まあまあ、あのあだ名はリチャードって名前で。リチャード。今日リチャの授業あるよね。今日なんか言うかなとか言いながら。まあでもそうやって愛されるというかね。そうですね。なんかご本人もそんなに嫌がってるとかっていうわけではなく、結構フレンドリーな方だったんで。なるほどね。なんかうちはその小中高っていうよりは専門学校かなの時に、まあ一応その全体の担任みたいな感じで、先生がいらっしゃったんですけど、その人が絶対服装サスペンダーなんですけど、ちょっとそれ聞いた。そう、うちの学校の名物というか、はい、存じ上げております。あ、そっかそっか、そっか。 AMG か。あ、違います、違うんですけど、結構よく話す友達でその AMG 出身の子がいて、あ、そっかそっか、そうそう、サスペンダーの名物先生がいてね。まあ学校内でなんだろう、舞台とかもやってたんだけど、はい、まあ先生をいじるじゃないけど、サスペンダー、その生徒が来て絶対やらないのにサスペンダーパチンってやったりとかね。でその後結構苦笑いでなんか呼び出されてた記憶。そうですね、結構厳しい方だったっていう。そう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 、まあもちろん愛のある方ではいたんですけど、はい、そういう先生もいらっしゃって、はい、そんな感じですけれども。じゃあ続いて2枚目いきますかね。はい、2通目紹介させていただきます。ラジオネーム、はい、梅昆布さんからいただきました。ありがとうございます。川西さん、ゲストの小林さん、野島さん、こんにちは。こんにちは。こんにちは。将軍あっぱれ放送局、いつも楽しみに聞いております、うん、野島さん演じる家綱様はキャッスル姫子として漫画を描いている時、はい、普段の温厚な姿から人が変わったように黒いオーラを出している時がありますね。そこで質問なのですが、皆さんはこれをやっている時は自分は人が変わるという瞬間はありますか、とのことですが。さっき野島くんはそれこそプラモデルを作ってる時に人が変わるっていう話をしてましたけど、黒いオーラを出す時はあれですね、僕ずっと偏頭痛持ちで、曇りとかになるとめっちゃ頭痛くなっちゃうんですよ。はいはいはい、その時はちょっと怖い感じにはなりますね。確かにね、なんか曇りの日に偏頭痛痛えなって言いながらラップしてるのをめっちゃ面白い。できますかね。見たいね、それは。見たい、それ。偏頭痛でイン踏めるかな。川西さんありますか、なんか。そうね、人は変わる。まあでもマイク前は変わるんじゃないと思うけどね。そうですね。そう、だから職業がね、モニター目の前にあってマイクがこうあって、で基本的にその後ろからね、
皆さんの言ったら背中を見てるじゃないですか我々って。そうですね。でだから正面からの顔とか見せられないなって思います。あ、確かに分かります。そういろんな役によってはね、もう、人殺しの役だったりとか、はいはいはい、とんでもないド変態な役だったりとかして、その時の顔たるやねとんでもない顔多分してると思うんで皆さん。いや、なりますね。そのキャラクターの顔にやっぱりなっちゃいますよね。すごい。だからそれはちょっと見せられないなって感じがしますけど、どうですか小林くんは。いや僕もそれこそ綱吉やってる時は結構恥ずかしいかもしれないですね。確かにね。でなんかもう可愛く本当に少年のような、うんうん、なんていうんですかね、効果音で表したらペカーって感じの顔してると思うんで、なんかあんまり見せられないなって感じはしますね。恥ずかしいかもしれないですね。黒いオーラで言うと、うん、なんかその最近ゲームをやっぱりそのおうち時間中にやることが増えて、うん、あの初めて FPS のゲーム、うん、一人称視点のゲームに触れてみたんですけども、うん、まあ、銃撃戦をするわけなので、うん、まあ、ちょっと人が変わるなっていうところはありますね。ちょっと一回試しにその iPhone のボイスメモとかを使ってどんな感じなんだろうと思って撮って置いてたことがあるんですよ。したらなかなかでした。あ、なかなかですか。ちょっとそのヘッドホンをしながらしてるので、ご近所に迷惑ならないかなと思って、たまにうわくそーってなったりとかするんで、あ、やばいやばい、大きい声出しちゃったって思ったりするんで、はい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 、ちょっとこれは気をつけた方がいいと思って撮ってみたんですけど、なるほど。あんまりもう流せないですねこれ。なんか流せない感じの、おーってこれ放送に乗ったらやべえぞみたいな感じの雰囲気ではありますね。そんな小林くんもこういうね、いつかはじゃあそういう黒いオーラ満載な役をやられるのではないかな。あ、ね、それでラップもしたいが。ライバル登場です。はい、ということでじゃあ3つ目いきますかね。はい、ラジオネーム安野さん、皆さんこんにちは。こんにちは。ボイスドラマを拝聴して観阿弥と世阿弥のキャストに驚きました。声優さんってすごい。皆さんは出演作品で犬や他の動物などを演じたことはありますか、うん、ということで、僕はまだないですけども、うんうんうん、なんだろう、動物か、動物なんかありました。僕は、あの川西さん猫ちゃんやられてる、あ、はいはいはい、そうね、はい、とあるドラマ CD で、はい、一緒には撮ってなかったんですけど、はい、ご一緒させていただいて聞いた時に、わ、すごいなと。あの、ちっちゃくなるんですよね、はい、猫ちゃんも、あ、うん、もともとの猫ちゃんからさらにちっちゃい猫ちゃんになる時の川西さんのお芝居聞いて、 あ、ちっちゃくなった、かわいいって思いましたね。すごい。まあ、犬猫はなんか結構定番っていうか ね、 そうですね、あると思いますけれど、何やったっけな、白熊か白熊かどっちか忘れたけど、うん、なんかの作品でモブで振られてて、え、白熊と思って、わかんないから、はい、隣にあの他の共演者の方座ってたから、はい、白熊ってどう泣きますかねみたいな話をして、いや、 どうだろうねみたいな話になって、でその携帯で調べたらさ、動物の鳴き声って出てくるじゃないですか、はいはい、それでその場でちょっと休憩中に聞いたら、なんかなつったらいいんだろうな、なんかブワーみたいな感じの低いうなり声を上げてたから、じゃあこれをやろうと思って、あのテストの時にやったら、はい、いや、ほんまもんはいらないよって言われて、そうそうそう、それリアルなやつはいいよって言われて、あ、そうなんですねって言われて、だからすげえ気の抜けたやつやったら、いや、その中間やってって言われて、だからちょっと、まあ、あ、分かりましたっつって、そのちょっとリアルなやつと、まあ気の抜けたマスコットじゃないけど、その中間のやつやったりとかもしましたけど、まあ、たまにありますね、あの人間以外のものっていうのは。そうなんですね。まあ、観阿弥と世阿弥は僕と矢野くんがやったんですけど、うんうん、ワンちゃんで、はい、うん、その時もなんか息を合わせてワンワンキャンキャンやってたんですけど、はい、そのどこまでその絵自体もデフォルメされてるものもありますし、うん、作品の雰囲気とかもあるじゃないですか、うん、それって、そうそうそう、うん、だからそこを見極めるのも
なかなかそれこそ、うん、あの初めて行く現場とかでいただく VTR がそれこそ線画だったりとかすると、はい、その雰囲気ってなかなかつかめなかったりするじゃないですか、うん、台本読んでてもこの途中に出てくる、これはギャグとして出てくるのかどうかっていうところもありますし、なんかその辺考えたりしながら、どこまでデフォルメするかっていうのは考えてやってますね。楽しいですねそれは、うん、めちゃくちゃ勉強になりますなんかやってみたい動物とかある？やってみたい動物ですか？なんだろうな、いや僕基本的に猫大好きなんですよ。お家でも猫飼ってて、なんかちょっと猫はやりたいですね。ちょっとそうです ね猫先輩にちょっとなるほどねご指導もいただき、じゃあショーパレで猫ちゃんが出てきたら、猫が出てきたらねいただきたいそうですね、うん、じゃあ続いて私から、ラジオネームなでしこさんよりいただきました。ありがとうございます。川西さん、小林さん、野島さん、こんばんは。こんばんは。なでしこと申します。今回初めてお便りを送らせていただきます。いつもボイスドラマラジオを楽しく拝見させていただいております。特にボイスドラマ2話目の家綱様のベタ手伝ってくれるというセリフの言い方が好きすぎてほぼ毎日聞いています。ありがとうございます。私は4月に高校3年生になり、受験の年が始まろうとしている中、今回ゲストの野島斗也さんと同い年だということをつい最近知り、驚いたと同時に、私も受験勉強や部活を頑張ろうと一気に気力が湧きました。4月は江戸に住んでいる方の中にも新生活を始める人がいらっしゃると思うのですが、皆さんはこれは忘れられないなと思う新生活のエピソードというのはありますか？ちなみに私のエピソードは、小学校入学式の前日に階段を降りながらブンブンゴマを回していたところ足を踏み外しコマが目に当たり負傷、眼帯をつけた状態で入学式を迎え記念写真を撮ったことです結構なるほど、ね、結構怖い目の、確かに確かになかなかながらブンブンゴマはダメね、危ないですね。そうてか結構お若いのにブンブンゴマ正直ブンブンゴマを知らないです。そっか、そうだよね。何ですかブンブンゴマ？あれだよね、あの牛乳のキャップとかか、もしくは普通にあるものもあるんですかね、元になってるものもあるのかもしれない。僕もその牛乳キャップで、うん、あの紐を引っ張るとブンブンっていうイメージ、そうそうそうありますね。意外と危ないんだよあれ、結構な速度出るから確かになる、あれブンブンゴマって言うんですね、あのビーン、うん、そうそう、ビーンね、やっぱりやるんだ。でもやりますやります。あそうなんだ、懐かしいあれ。いやもう今だから言えるけど、小学校の時とかあれですごい速度出して、はい、こう腕で止められんのかみたいなあそうそう、そんななんかチキンレースじゃないけどそんなことやってたなっていう。結構痛いですもんね。痛いんだ、ベチンって言いますからね。いやいや、うん、新生活、新生活どうですか？学生時代の話とかってなるともう何年前とかなるのに、うんうんうん、なかなか思い出せないですけど、やっぱり上京してからのイメージとかが大きいですね。確かにね、うんうん、一人暮らし始めるってなった時にお家内見してて、うん、内見行った時は全然気づかなかったですけど、住んでみるとすごい湿気だったりとか、僕はめちゃめちゃショックで覚えてますね。はい、あと前々回引っ越した家が、はい、あの引っ越し その内見に行った時はすごく静かだったんですよ、うん、はい、でも実際に入居した後に、うん、あの深夜に隣に住んでる方が、うん、まあおそらく同じ声優志望の方だったんでしょうね、すごい大音量でナレーションの練習をしてるのが聞こえてきて大音量でナレーション、そうなんですよ、はい、そんなに大きな声でやるものでもないでしょうと思うんですけど、うん、結構窓全開でやったりとかして、いやダメだ、うわーこれはミスったな言うべきか、でも関わりたくねーみたいなありましたね。結構失敗のイメージが大きいですね。いや確かに確かに、住んでみないとね、分からんことはたくさんありますけれど、どうですか野島くん的には。そうですね、学校で僕は小学校1年生の時に、うん、入学式の終わった後に親友と、うん、ビオトープってわかります？なんか、はいはい、池がある場所みたいな、うんうん、そこの縁で友達と一緒にドーンじゃんけんぽいってやつをやってたんですよ。それええドーンじゃんけんぽんって何？なんか縁と縁を歩いて、うん、お互いがぶつかった時に、うん、ドーンって言って、うん、
じゃんけんをして、うん、負けたら降りてみたいなので自分の陣地をどんどん広げていくんですよ。そういうゲームやってて、あ、やったことあるかもしれないですね。よかった、うんうん、それで、うん、やってる時の最初のドーンで、うん、思いっきり池に落ちまして本当にドーンしちゃったんだ。ドーンしちゃって、もう買ったばっかりの教科書とか、一丁羅のその制服みたいなのも全部びっしょびしょになって、泣きながら学童で全部着替えるっていうのがありました。それは本当周りで見てた友達が、トウヤくんがいきなり消えたってなって、ビオトープに見たらもう目だけ出てる状態で、そんな深いの？結構深かったです。怖、怖い。もうそれは失敗でしたね結構。いやうわでもね、怪我なくというか、いやよかったです。本当に不幸中の幸いだけど、びしょびしょでしたけどね。いや大変だそれは、自分の学生の頃なんか周り田んぼだったからさ、それこそなんかドンなんてされようもんならもう田んぼに落ちて泥まみれで家帰ったりいやいやいやしましたけれども、まあ新生活はね、一人暮らし始めた、それこそ小林くんみたいな感じなんだけど、はい、その最初に住んだ家がね、あの別に騒音やらなんかね苦情とかそういうのはないんだけど、ただ自堕落だったっていうのもあって、あの生ゴミをね一月ぐらい捨てなかった。ゴミ箱、あの蓋の閉まるタイプのゴミ箱にその生ゴミやらね全部まとめて捨ててたら、めっちゃ小林いんなみたいな、みたいな状況で、え、何これと思って洗濯機の裏をひゅって見た瞬間にブワーっといたの。あ、これやったなと思って、そこからなんか部屋は綺麗にしなきゃみたいなっていうのはありましたね。いやでも本当に奴らどこから湧いてるんですかね。本当になんで湧くのって思 そうそう。そんな新生活ですけれどもね、やっぱり一人暮らし、それこそあの、はい、もしかしたら今後一人暮らしをね、野島くんはするかもしれないっていうことで、めっちゃしたいんですよ今一人暮らし。あ、そうなんだ。まだできないんですけど、その一人暮らし始めてやっぱ料理 やらないといけないじゃないですか。まあまあ全部ね、生活はね、だから今までやったことないお米を炊くということを始めました。おー、今までご飯炊くのは挑戦してたんですけど、うん、何回やってもお米湯になるっていう、おかゆになっちゃうんですよ。なんか分かんないけど、水多く入れすぎちゃって、いやちゃんとやってるつもりなんですけど、うん、なかなか美味しいお粥になってしまうんですよ、なかなか美味しいお粥。それはそれですごいな、いやもう本当に美味しくできるんだっていう、最近今勉強中でございます。なるほどね、うん、じゃあ一人暮らしするときはちょっとご報告いただいて、はい、はい、ということで本日はここまででございます。お便りを送ってくださった皆さん、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。続いては特別企画をお届けします。将軍アッパレ放送局、続いてはこちらの企画をお届けします。茶菓子の前に一頑張り、はい、ということで、そろそろ長くなってまいりましたので、まあ、茶菓子でもねいただきたいところなんですけども、ね、ただここで一頑張りということで、ゲストの方が演じる将軍にちなんだ企画に挑戦、この2つの企画のうち1個でもクリアできれば、まあ、最後に茶菓子が振る舞われますというコーナーに、なっておりますので、なのでお二人には、今回問題を提出していただきたいなと思うんですけれども、あります。最初の企画は小林くん進行をお願いいたします。はい、かしこまりました。一つ目はこちら、この鳴き声誰じゃお、誰じゃ。はい、犬をはじめとする全ての生き物を愛する綱吉、そんな綱吉を演じる私が動物の鳴き声を真似します。お、はい、自分で読むんだなこれ、皆さんは僕の鳴き真似を聞いて何の動物か当ててください、はい、はい、もう10問ありますんで、うん、3問以上正解できればクリアとします。なるほど、結構いやこれはなかなか声優としての妙技を、そうですね、試されている、頑張ります準備できましたので、はい、やっていこうと思います。お一人2つずつまで答えてくださいね。回答ができると、はい、なるほど、なるほど、お願いします。はい、わかりました。それでは始めます。はい、お願いします。第1問、ババン、いや
これは何種類、それともあの某某アソパソマソのあれにめっちゃ首振られてるけどこれはあれじゃないですか。もうもうもう簡単。じゃあどうぞよかったら。はじゃあ行かせていただきます、はい、ワンちゃんピンポーン。おーい、おめでとうございます。いやこれは簡単です、これは簡単ですね続いて第2問、はい、ベベン。おーおお、え、おお、種類か、おお、狼。ピンポーン。おーなんで犬系出した変えたらいいの見事正解。はい、ありがとうございます。続いて第3問。めぇ、いや、めぇ言うてるよえ、めぇってどっちだ。めぇ、あっちか、めぇ、あっち、あっちでと思います。あ、どうぞよかったら。あ、じゃあ、してして。羊さん。ピンポン。いやおめでとうございます。じゃあもう3問正解してますけども、あのやりますね気になる気になる、行こう行こう。第4問、ペペン。シュルカラカラシュルシュル、ヘビ。ピンポン。ヘビなんだ。あ、ガラガラヘビかガラガラヘビね。ピンポン、神さん正解。第5問、はい、ワッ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 わっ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 、分かった。いや今2つで迷ってます。あ、いいんじゃない、そう言っちゃっても。じゃああれ、今その動物の顔は出てるんですけど、うん、名前が全然嘘でしょ何だしたっけ、嘘でしょ、何でしたっけあれどれ、ふわふわの、あーあーあの某 CM とかに出てくる、あ、はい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 、あの子は出てくるんですけど、はいはい、名前が嘘でしょ。どうすれした、何でしたっけあれ。今あっちの名前、その CM の名前は出てるんですけど、あ、そんな何でしたっけ。なんか作品にもありますよね、醜いなんちゃらのアヒル正解すごい誘導尋問みたいな危ない、もうバンバンやっていきますよ、はい、6問目、ババン。スズメ7問目チュチュどうも答えであげてください。すいません、ネズミ。違うんです、ごめん、恥ずかしいじゃないですか。ネズミじゃないの。ハムスターでございました。うわ、なるほど、これちょっと引っ掛けですね。8番目、難しい。待て待て、引っ掛けかもしれんなこれな。いや、もうさっきのがありましたもんね。いや、なんだこれ。2匹いますね。いや、ただの小林大輝になっとる猫猫ピンポン9番、難しいこれ。え、ガー、小林さん、え、何だと思います。小林さんって言ったよね何それ。ワニでした。ワニ泣かないわ。いや、難しいはい、ラスト10問目あー、どれだ。難しい どっちだろう、簡単な方なのか、ちょっと攻めた方なのか。うほ、あ、いろんなバリエーションがあるんですね。しばらく聞いてよかった、聞いてましょう。最近動物園とか行かれました。動物行けてないんだよね。やっぱ動物園っていいですよね、こういう時期に。 B 型なんだよ、全部 B 型なんだよ喋り出したけど、喋り出しましたね、うん、じゃあそろそろ行きますか、ね、ゴリラ。はい、キングでございましたキングゴンでございました正解です。ということで、なんと8問も正解。いや、ありがとうございます。すごい。いや、やっぱりこの職業向いてたなということで、この企画はお二人とも合格でございました。いや、ありがとうございます。やったねという
ということで、では次の企画いきたいと思いますけれども、じゃあ野島くんお願いいたします。はい、2つ目はこちら。私は誰でしょう。将軍だけど実は漫画家というイエツナにかけた企画です。これから私野島がお二人に内緒でいろいろな職業になりきります。お二人は質問を通して僕の職業を暴いてください。ただし質問ははいかいいえで答えられるものに限ります。なるほど。質問は止めがかかるまで続けてもらって構いません。はい、3回以上やって職業を当てることができたらこの企画はクリアでございます。それではやっていきましょう。はい、1問目。あ、なりきってるもん今。はい、なりきっております。なりきってる。僕は誰でしょう。なんだろう。なんだこれ。なんだこれ。ああ、じゃあいいですか。はい、はい、どうぞ。何かの職人さんですか。いえ。あ、違う。職人じゃないんだ。いえですね。まあ、あ、筋肉痛が。いたいたいた。はい。その人は、はい、マッチョですか。人により。はい。人によります。はい。なるほどね。筋肉痛が、筋肉痛なの。これはい、家だけじゃないじゃん。筋肉痛か。スポーツ選手ですか。はい。お、あ、スポーツ、スポーツなの。人によってはマッチョなスポーツ選手。はい、ああ、まあでもスポーツになるのか、あれは。はい。それは、はい、結構メジャーな大会ですか。お、はい。メジャーな大会。いや、そうですね。いや、そうですね。そうですね。めっちゃ惑わすやん。難しいな。むずい。じゃあ、はい、そのスポーツは何か道具を使ったりしますか。はい。結構今の質問はでかいですね。道具を使う。難しい。いや、人による。いや、めっちゃ今のはいい質問でした。今道具、一気にわからんくなった。だから、ね、僕もこれでいいえだったらっていう感じがあったんですけど。道具使うんだ。道具使います。それがないと成り立たないですね。じゃあもう、いやー、それでちょっと太そうな感じってことですよね。そうですね。もう道具か。声低いやつがやるみたいな。声低いやつがやる。道具使うの。めっちゃ声低い。何それ。強い人ほど声低くなりますね。めっちゃ偏見ですけど。当ててみてください。カニさん、最後の質問。当てられる気しないな。じゃあ、あ、いや、道具でしょ。鉄球を使いますか。鉄球いいえ。あれ、じゃあ違うんだ。鉄球を使うスポーツ。完全にぐるぐる回るのかと。あ、いや、違いますね。違うんだ。これで答え出さないといけないってことですね。そうだよね。答え出してください。声低くなりそうで。お母さんに結構迷惑かける。お母さんに迷惑かける。お母さんに迷惑かける。ちょっとだけ迷惑かける時もある。お母さん、なんで出てきたの。めちゃくちゃ偏見ですけど。余計わかんなくなったやん。迷惑かけちゃうスポーツなんてあるの。まあちょっと、まあお母さんから頑張ってきたなっていう。お母さんが頑張ってきたなって思う。それを見て頑張ってきたなって思う。あー、なんか、これあれじゃないですか、ユニフォームが汚れるとかっていうことで、ね、ね、かなって思うんですけど。それもどっちかしかなくない。でもなんか道具を使うってイメージだと、やっぱり打って取る方じゃないかなと。多分ね、そんな感じするよね。はい、じゃあはい、どうぞ小林くん。はい、じゃあそれは野球です。野球選手ですか、あなたは。ドルルルルルル、ピンポンピンポン、正解でございます。すごい、野球選手です。そうです、もうドロドロで帰ってきて、お母さんに
またって言われる、そういうイメージ強い。いや確かに強いです、ね、声低いイメージ完全に西美高校じゃないなんかめっちゃ声低いみたいな、ティモンディさんのなるほどね、うわこれは結構ミラクルですね。よしよし、幸先ということで、じゃあ次行きましょうか。2問目いきたいと思います、はい、私は誰でしょう。なんかキリッとして、私は誰でしょう。めっちゃキリッとした。なんだろう、私は誰でしょう。えめっちゃ、まあ、それだけじゃ全然わからない。誰でしょう、私は。まあそうですね、野球選手からこの職業になった人は多分いないと思いますいやそうだろうねそうだろうね、今のこのね、だけど、だけどその職業の方と野球選手っていうのは、いやちょっとめっちゃさ、ねえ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 、何も質問してない、すいませんすいません、めっちゃ教えてくれるな、危ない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 、でもなんかちょっと関係してそうな今はねちょっと言われようとしてたけど、言われようとしてましたね。ちょっとだけヒント、あ私は誰でしょう、その人はテレビに出ますか。はい、いやざっくりしてんなざっくりしてんな、お笑い芸人ですか。いいえ。あー違うんだ、お笑い芸人ではないですね。うーん、バラエティ番組には出ていますか。お、はい、お出ております。難しいな、いや結構出ているの見ますね。なるほど、大体のバラエティに一人はいますね。あめちゃくちゃ真剣に考えてくださるんですね。それは、はい、だいたい番宣の時に団体で出てきますか。いいえ。あ違うんだ。番宣で出るのは見たことないですね。あじゃあ違う。あそうなんだ。私は誰でしょう。あのなんとなくこうかなと思うんですけど、うん、会社員ですか。お、はい。お、会社員。多分、あ会社員、あまちょっと言い過ぎちゃあれですけど。あま、ところにより、はい、僕はこれかなって、あなんとなく分かったかも。本当ですか。じゃあここまででございます予想する考えを川西さん言ってください。わかりました。アナウンサー。正解。おー、あーあーあーへか、ありがとうございます。女子アナのことか。そうです、女子アナめっちゃイメージしました、ね、なるほどね。まあまあ男性もねバラエティーとかね、男性もいらっしゃいますけど、ね、来たりとかしますけど、うんうん、なるほど、ありがとうございます優しすぎるよじゃあ次はちょっと厳しくいきましょう。厳しく、じゃあ行こう。3番目、私は誰でしょう。急に Who I am な。Who am I? Who am I? まあそうだろうなって思うんですけど聞きますね。海外の方ですか、あなたは。私は日本ですけど、まあ、その職業の人は海、はい、全然怪しい、わかんない、怪しい、はい、まあ、海外、オーバーザグラン、世界中みんな結構いっぱいいますね。おあ、まあそっかそっかそっかなんかめっちゃ片言だったからなんだろう、でも職業ですもんね。職業です。あ、うん、えこういうことじゃないの、だからね番組とかでこうやってて、あなんじゃないのかなっていう気はしたんだけど。はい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 。はい、それは日本の方でもなれますか。はいじゃあもう完全に詰めていきますね、うん、それは、はい、2カ国語以上喋れる技術を必要としていますか。はい。微妙な反応だな。なんだそれ。はい。ですね、あじゃあ違うのかな。まあこういうのもあるか。はい、それは手話を使えないと成り立ちませんか。いいえ。あ違うんだ。じゃあああいう感じじゃないのか。ちょっと遠ざかった感じ。あじゃあこっちもあるかもって思うやついきますね。はい。あなたは学校にいますか。ん
学校に。いいえ。あれ違うんだ。じゃあ、なんだ。さあさあ、じゃあそれは消えた。じゃあ残りじゃあ一つずつの質問で。なんだろう。けどやっぱイメージですけど。めっちゃ出してくれる。めっちゃ出してくれる。イメージですけど、まあ、若い人に多い。若い？何？若い方が多いかな。って感じですね。若い人に多いの？私は誰でしょう？私は誰でしょうの。これ職業なのかな。それは、はい、学生ですか。わ、ん、いいえ、学生ではないですね。なんだろう、すごくヒントを言いたい。グローバルな感じではあるってこと。そうですね、グローバルな感じ、ね、うん、あ、もう答えちゃった。グローバルで、だからじゃあその職業の方は、はい、めちゃくちゃパソコンに強いですか。いいえ。いや、そう、違うの。どっちともいいえ。うわ、違うのか。もう完全に分かんないです、カオリさん、これ。どうしよう。難しい、なんだこれ。答えを出しますか。出しましょうか。そうですね、なんか。なんだろう。いやけど前半ちょっと結構近いところまでは来てたんですよ。海外。どうですか、答え。僕、これかなみたいな。あ、自分も多分もう最初のやつだけでいくと、もうなんかそれかなっていうのはある。お、あ、では。お二人の二人で言います。せーので言おうか。せーので言います、うん、お願いします。じゃあせーの、通訳ガイドさん。ああ。不正解でございます。違うんだ。正解はラッパーでございます。ああ。くっそ。うわ、なんだよそれ。今日一日がヒントじゃねえかよ。なんだよラッパーって。ラッパーですよ。うわ、そっか、確かにそうだね。フライアム。あ、2カ国語、うん、はいだね、日本的に言うと。そうですよね、確かにな。うわ、あ、ガイドさんか。その学生ですかは難しかった、ね、確かにそうですね。うわー、悔しい。あと一歩まで来てたんですよ、うん、もうドア開く寸前まで行ってたんですけど。なるほどね。いや、惜しかった。いやいや、俺もなんか悔しいですね。はい、はい、ということ で結果はじゃあ野島くん、はい、お願いします。ここまでの結果は3問中2問正解ということで、この企画は不合格でした。ハードル高いよ。ちょっと難しいですよね。けど結構ということで、まあそれでもね、最終結果こちらになっております。はい、お互いに1問ずつ出し合いまして、はい、一つクリアということで、お、一頑張りの結果、茶菓子ゲットでございます。マジか、やった。いやー、もう毎回ね、美味しい茶菓子をね出していただいておりますので、うん、今回も期待したいなと思います。後でいただきましょう。いただきましょう。以上、茶菓子の前に一頑張りでした。将軍アッパレ放送局。将軍アッパレ放送局、お別れの時間が近づいてまいりました。ここでショーパレ最新情報をお届けします。はい、将軍アッパレードの LINE クリエイターズスタンプが好評販売中でございます。将軍たちの愉快な日常がなんとスタンプになりました。うん、ひらがなの将軍でクリエイターズスタンプを検索してみてください。またショーパレボイスアニメ第2弾の制作が決定いたしました。よー、将軍たちの江戸で過ごすゆるいコメディがゆるくパワーアップいたします。続報をお待ちください。はい、ありがとうございます。
さてさて、第5回はですね、小林くんと野島くんと一緒にお届けいたしました、はい、では最後にですね、お一人ずつショーパレを応援してくださっている皆さんに一言ずつ、まずは小林くんからお願いいたします、はい、改めまして五代綱吉役の小林大輝です。本日ありがとうございました、またショーパレのボイスアニメが第2弾ができるということで、まあまた違った方々と収録をして、違ったお話、将軍のお話が、展開していくのかと思うと、今から私たちもドキドキワクワクしてるんですけれども、皆さんはそれ以上にドキドキワクワクしてると思います、LINE のクリエイターズスタンプもございますので、スタンプで、楽しみだな、ワクワクだなだったりとかっていうお友達とかと共有してもらいつつ、これからも、楽しみに応援していただければなと思います。これからも応援よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。では野島くんお願いします。はい、四代家綱役の野島斗也です。今回は、ラジオに呼んでいただき本当にありがとうございます。まだまだ不慣れなところはありましたが、とても楽しく今日の収録に臨むことができました。そうですね、第2弾のボイスアニメも決定したことで、皆様がまた別の将軍たちの一面を見れるのかなと、僕も楽しみでございます。なので皆様もゆるくお待ちいただけると嬉しいでございます。嬉しいと思います。ありがとうございました。はい、ありがとうございました、では次回はいよいよ最終回となります、ゲストはですね、3代家光役の野上翔さん、2代秀忠役の伊藤健人さん、そして初代家康役の黒田孝也さんをお迎えいたします。ぜひお聞きください。では第5回はこれにて終了ということで、お相手は15代吉野部役の川西健吾と、ゲストの5代綱吉役の小林大輝と、4代家綱役の野島斗也でした。将軍あっぱれ放送局、次回も江戸からゆるく気ままにお届けいたします。それではまたねー。